50メートルダッシュ15本終わり。しばらく休憩したら紅白戦だ。準備しとけよ。はい。ほらどうした、声が出てないぞ。もっと元気出せ。はい。もうすぐ夏の全国大会だな。今年も優勝すれば史上初の全国3連覇か。そうなったら俺たち入学以来負けなしで卒業だな。ああ、頑張ろうぜ。みんな、お疲れ様。汗かいたでしょ？みんなタオル持ってきたから使って。サンキュー。しかし、マネージャー変わったよな。ほんとほんと、小学生の時は応援団長までやってあんなに騒がしかったのに。今じゃすっかりおしとやかになっちゃって。翼くん、はい、タオル。ありがとう。なんだよ、翼のタオルだけ新品じゃんか。え、なんでだよ。なあ、なんでだよ。もういいじゃない。相手。おい、翼。翼、片桐さんが来てるぞ。え、片桐さん。あっちにいるから行ってきなさい。はい。なあ、片桐さんって誰だ。ああ、全日本サッカー協会の人さ。小学生の時から翼の実力に注目していろいろ面倒を見てくれてる人なんだよ。今年の春に翼が高校選抜の合宿に特別参加しただろ。それもあの人が手配してくれたんだ。へえ。こんにちは、片桐さん。元気そうだな、翼。はい。今日はお前のプレイ動画をブラジルのプロサッカーチームに送った件で話があってな。本当ですか？どうなりました？いくつかのチームから返事が来た。お前のプレーに関心を示しているようだ。本当に14歳なのかという問い合わせもあったよ。じゃあ中学を卒業してすぐにブラジルに渡れるんですね。ああ、しかし向こうもプロだ。すぐに契約はしてくれんだろう。おそらく向こうに行きプロテストを受けなければならないだろうな。はい。翼のサッカーの師、ブラジル代表センターフォワードロベルト本郷。翼は小学校卒業と同時にロベルトさんとブラジルへ渡るはずだった。しかしロベルトさんは何らかの事情で翼を連れて行かなかった。だが翼は失意をバネに大きく成長し、全国中学生サッカー大会を2連覇した。翼の実力は今や高校生レベルよりはるかに上にある。片桐さん。ああ、すまない、ちょっと考え事をしていた。それじゃあ今日はこれで失礼する。え、もう。私も忙しくてね、これから全国を視察に回らねばならないんだ。まあとにかく今は全国中学生サッカー大会に全力を傾けろ。ブラジルの話はそれからだ。はい。必ず勝てよ、翼。もちろんです。俺の目標は全国大会3連覇ですから。そうだ翼、3年連続、いや小学生の時から通じて4年連続の全国制覇を成し遂げるんだ。そしてブラジルに渡りサッカーの国でもトップになるんだ。その時日本のサッカーは変わる。翼、お前がリーダーとなって日本のサッカーを変えるんだ。そして夢はワールドカップ優勝。じゃあまたな。話は終わったみたいだな。うん。よし、
じゃあ紅白戦始めようぜ。うん。ふう、ハーフタイムハーフタイムっとは。ふん、お前たちの実力去年と大して変わってないみたいだな。何？お前はヒューガ君。てめえ何しに来やがった。たまたま近くに遠征に来たんでな、挑戦状を叩きつけに来たのさ。挑戦状だ。全国中学生サッカー大会、俺たち東邦学園はお前たち南葛に負けて2年連続で準優勝に泣いてきた。しかし今年は違う。中学ナンバーワンゴールキーパーの若島津はもちろん、他の選手たちの実力も大きくレベルアップした。それに小学生の時の俺のパートナー沢田武史も加わって、東邦学園のチーム力は格段にアップした。そしてサッカーは一番上手い選手のいるチームではなく、チームの総合力が一番強いチームが勝つんだ。今年こそお前ら南葛に勝って東邦学園が優勝をいただくぜ。ヒューガ君、俺たちだって負けないよ。今年も優勝するのは南葛さ。そうだぜ、今年もお前たちを準優勝にしてやるからな、覚悟してろよ。おめでたい奴らだ。もう全国大会に出た気で嫌がる。ほんとほんと、小学生の時同じ南葛 SC にいたものとして恥ずかしいぜ。誰だ。なんだ、浦部たちじゃねえか。久しぶりだな、小学生の時以来じゃねえか。慣れ慣れしくすんじゃねえよ。昔は同じチームだったが、今じゃ敵同士なんだぜ。なんだとてめえ。お前ら南葛中の連勝記録を止めるのは東邦なんかじゃねえ、俺たち大友中だ。何？何を言ってやがる。小学生の時のプレイぶりを見た限りじゃ、お前らで南葛を倒すなんて夢のまた夢だ。いいだろう、俺たちの実力ちょっとだけ見せてやるぜ。新田、行くぜ大空翼。あ、この感じは。翼、そのボール俺たちから守ってみろ。行くぜ。よし、翼がボールを取られた。4人がかりとはいえ翼からボールを。それ行った。はい、行け俺のハヤブサシュート。すげえシュートだ。見たか、これが大友中の実力よ。今年の全国大会出場は俺たちだぜ。いいか翼、その余裕の面が二度とできないように県大会でお前らをぶちのめしてやるからな。そういうことなんで、県大会の決勝まで負けないようにせいぜい頑張ってくださいよ翼先輩。ああ、そうだ、ヒューガさん、先輩たちにいろいろ言ってくれましたけど、そういうことは俺みたいに一度でも日本一になってから言ってください。何？じゃあんたの愛弟子の沢田武史によろしく伝えておいてください。小学生の全国大会決勝戦の時と同じく、また俺が叩き潰してやるってね。じゃあ学校に帰るぞ。おん！学校に帰るってまさか走って帰るのか。ここから大友中までって往復30キロ近くあるだろう。
この程度、いつも走ってる距離さ。どうってことねえよ。いつも？じゃあな。そろそろ俺も帰るぜ。集合時間があるんでな。あばよ。浦部たちのスピードは一緒にプレイしていた時とはまるで違っていた。あのスピードはさっき浦部が言っていたような毎日の努力から生まれているんだ。そしてあの新田という選手が蹴ったボール、彼のボールをトラップした時、俺の足にしびれが走った。あんなことは小学生の時に日向君と激突した時以来だ。今年の大会は簡単には行きそうにないぞ。翼、そんなに気を落とすなよ。あいつらだって一応南葛 SC で全国優勝した時のメンバーなんだし、4人がかりじゃボールを取られたってしょうがないって。そうだよ翼。みんな、紅白戦後半はチームを変えよう。俺が 1,2 年生のチームに入る。みんなはもう片方のチームだ。どういうことだよ。いいから始めるぞ。行け！うっ！それ！もらったぞ！なに？森崎！今のくらい若林くんなら胸で取るぞ。一体どうしたんだよ翼。そうだよ、急に本気でやりだして。さっきの浦部たちのこと気にしてるのか。俺たちは、俺は油断してたんだ。油断してないつもりでも勝つことに慣れて自分たちはいつでも勝てるって思い込んでいたんだけど、さっきのでそれが余裕じゃなくてうぬぼれだって分かった。それに努力してるのは浦部たちだけじゃない。全国にはもっともっとライバルがいる。みんな俺たちを目指して必死に練習しているはずだ。それなのに俺たちがうぬぼれていたら全国大会3連覇なんて達成できるはずがないんだ。なんでそういうことかよ。じゃあ翼、次は何をする？え？翼の言う通りさ、確かに俺たちうぬぼれてたかもしれねえ。ああ、それを消すには練習するしかないな。何でも言え翼、俺たちはいくらでもついていってやるぜ。そうさ、俺たちは南葛の選手だぜ。みんな、よし、みんな全国大会3連覇に向けて全力で突っ走るぞ。おっ！